前回の続きからやってくぞ。前回の最後はこのおしゃれ番長の帽子が超絶似合うねって話してたとこですね。そうでしたね。今回から本格的に辰徳の冒険が始まるぞ。それでは愛しのマミー行ってきます。さよならバイバイ双葉タウン。俺はこいつと旅に出る。再びやってきましたマサゴタウン。これをこっちかな。202番道路を行けば目的のことぶきしていだぜ。お、光の姉さんじゃないっすか。そうだ、タツノリくんにポケモンの捕まえ方のこと教えてなかったね。いやもうバリバリ捕まえてるんで大丈夫です。私が実際にポケモンを捕まえるからそこで見ててね。すごい先輩風だ。こいつを飛ばされないように気をつけなければ。ナエトルもこう見ると結構可愛いな。あ、勝手に操作されとる。これカットしたら姉さん怒るかな。一応これもチュートリアルだろ。うん、体力が減ったね。これならモンスターボールで。もうちょっと体力減らした方がいいぞ。先輩にアドバイスするなよ。姉さん1万円も持ってやがる。さすが先輩だぜ。さすがっす姉さん。ただ一つ注文をつけるならば、もうちょっとカメラアングルのいいところで話してほしかった。確かに。うん、できるだけ体力を減らすといいんだよね。捕まえる時の基本だぜ。元気なポケモンは捕まえるのが難しいから、あとはポケモンの技で眠らせたりするともっと捕まえやすくなるよ。あと麻痺させるのも有効だった記憶があります。ポケモンを捕まえやすくするためのポケモン育成も重要だ。うん、タツノリくんにモンスターボールあげる。これは嬉しいですね。こんなんなんぼあってもいいですからね。しまっておきましょう。ポケモンがたくさんいると遠くに行くのも安心だよ。それに賑やかで楽しいし。じゃあ私先に行くからね。お疲れしたー。しっかり増えてます。多分10個くれたのかな。じゃんじゃん使ってゴリゴリ捕まえていきましょう。ちょうどここは初めての草むら。よし、新種発見。野生のコリンクだって。ここまでほぼ知らんポケモンだらけだ。先輩のアドバイスを思い出して捕まえていきましょう。こんな可愛い顔して威嚇してくるとは。もはや可愛さ倍増だ。まず相手の体力を減らします。危ねえ。もう少し削っていけよ。でもこれで余裕で捕獲領域だ。ゲットしましょう。ナイススマイル。やったー。あ、こいつ電気系かな。やっぱりそうだ。これは嬉しい。コリンクも育ててみよう。あ。これは初めての対人間戦では、こうやって絡まれるんだよね。ほら、何見てんだ兄ちゃんって言われてる。ちょっと補正かけるなよ。相手は短パン小僧のユータか。ムックル一匹で挑んでくる果敢な少年だ。なぜそれで挑んできたのかという気持ちは心にしまっておこう。燃やせ彦猿。相手にならんな。塀ももたれを待ちよ。それやめて。いいね、経験値は結構もらえるな。もう少し大人になってから挑んでくるんだな。あ、これで金もらえるのか。
どうやって増やすんだっけって思ってたわ。短パン小僧の言うた少年を痛めつけ小銭をもらい、それが辰徳のお小遣いになると。カツアゲじゃねえか。ふっかけてきたのは向こうだ。迷惑用と言ってもらいたい。それもそれでどうなの？お、カモ発見。すでにカモ呼ばわり。今度のお相手はミニスカートのルミ。ヒコザルばかり使ってきたから、ちょっと他のポケモンも使ってみよう。交代だヒコザル。羽ばたけムックル。では電光石火で。おお、このモーションかっこいいな。気に入ってしまった。はい、かっこいい。最初の方はやっぱり弱いな。ポケモンもどんどん育つぞ。お金ちょうだい。やめんかい。これが辰徳の生活費になる。小銭だな。とまあ小銭を集めつつ、ことぶきシティに到着だ。信号探さないとな。先輩こんちはっす。よく会うな。辰徳くん、ポケモン捕まえてる？すごい、4匹も連れているんだね。その調子ならどんどんポケモン図鑑のページ、埋まっていきそう。あとね、ことぶきにはトレーナーのための学校、トレーナーズスクールがあるんだ。ポケモンの専門学校みたいなもんか。辰徳くんも行くといいよ、ポケモンのこと詳しくなれるし。そうだ、さっき慎吾くんもトレーナーズスクールに行ってたよ。じゃあまたねー。お疲れっす。ここはことぶきシティ、人が集う幸せの街。淡い感じが素敵ですね。ではことぶき探検隊出動。私はポケモンの海の親ぞ。嘘をつくな辰徳少年。詳しいとかそんな次元ではない。そうだ、トレーナーズスクールに行かなければ。ここかな。トレーナーズスクールだ。信号いるかな。高津遊ぼうぜー。いたな。おい高津。おお、辰徳、お前も勉強か。俺なんか黒板に書かれてることばっちり覚えたぜ。自分の大事なポケモン傷つけたりしないために頑張るのがトレーナーだからさ。で辰徳、何しに来たんだよ。え？渡すものがある？貴様の母から預かったものだ。なんだこれ。やった、タウンマップ。なんだ地図だったのか。で二つも入ってる。一つは私のものだ。いやまあそうなるんだろうけど。早くよこせ、ここまで運んだのは私だぞ。というかまず礼を言わんかい。小さいやつだ。二つあってもな。いいや辰徳これやるよ。タウンマップゲット。これにてお使いクエスト完了だ。もう高津に用事もない。行き先に困ることもない。道にも迷わない。礼を言うこともない。礼は言えよ。タウンマップで見る限り次は黒金シティかな。あそこにはポケモンジムもあるし。出ましたポケモンジム。待ってました。やっぱポケモンといえばこれだぜ。全国各地にあるポケモンジムに殴り込み、そこの師範代をぶっ倒し看板をいただく。ちょっと認識間違ってますけどね。捕まえたばかりのポケモン育てるのにぴったりだぜ。ということで俺の最強トレーナーへの道が始まるのであった。じゃあな。じゃあ次はその黒金シティだな。やいメガネ。え、室内でいきなり戦うの。メガネのくせに大胆なやつだ。メガネ関係ねえだろ。ケイシーだと。知ってるポケモン出てくると嬉しい。ケイシーって結構強いのでは？初めて骨のあるメガネと出会ったぞ。メガネと戦うの初めてだろが。よしまずは電光石火で先手だムックル。
経験値いっぱい嬉しい。全然弱かったな。メガネ買い替えてから来いや。ってことは隣の少女も対戦できるかな。やっぱり。さあお次はどんなポケモンを見せてくれるのか、それも一つの楽しみだよな。お、新技習得。え、技マシンくれるのか。ポケモンに技を覚えさせることのできるアイテムだ。すごいね君、僕たちも勉強してるのに、全然叶わなかったよ。この技マシン君なら使いこなせるよ、どうぞ。技マシン銃の中身は何ぞや。これを使うと奮い立てるって技を覚えさせれます。こういうのなかなか使えないんだよな。消費アイテムだしな。トレーナーズスクールで唯一の土産ができた。ちょっと待て。なんかヤバいのいるぞ、ピエロ。ことぶき探検隊出動。あ、なんか絡まれた。おやぁ？あなたポケモントレーナーなのにポケッチを持ってない？ポケモンウォッチ、縮めてポケッチ。初耳だ。それにしても珍しいねぇ。おじさんね、ポケッチ作ってるんだよ。それでポケッチのキャンペーンしてるよ。だいぶ怪しいか。ことぶきシティにいる3人のピエロを探し出してね。あ、それでさっきのピエロか。全く隠れる気はなさそうだな。このポケッチってのを手に入れるのもことぶきシティの目的っぽいぜ。そうすれば君にもポケッチをプレゼントします。付き合ってやるか。やいピエロ。え、クイズ？ポケモンはポケモンを倒すことで経験値を得て強くなる？何を当たり前のことを言ってんだこいつ。ピンポーン、正解です。ポケモンは他のポケモンを倒すことで強くなります。中には強くなるとき、進化といって姿形を、まるっきり変えるときもあります。進化もポケモンの醍醐味の一つだよね。じゃあ引き換え券集めちゃいます。あ、みんな大好きピカチュウがいるぞ。なんか知らない女性に先生の爪いただきました。へいピカチュウ。ピカチュウってこんな声なの？ピカチュウ。思いっきりピカチュウっていうのな。人間っぽいな。もういいよ。せっかくもらったので先生の爪を持たせよう。ポケモンに持たせると先生攻撃をすることがあると。じゃあヒコザルに。いいものもらった。街の人にはなるべく話しかけた方が良さそうだな。ピエロを探さなければ。あ、いた。はい、今さっき先生の爪を持たせました。あと1枚だぜ。ここは何の建物だ？テレビことぶき。例の赤いギャラドス放送してたとこか。そのうち赤いギャラドスの情報も入ってくるのかな。初見プレイは何もわからんからやっぱ面白いな。で残りのピエロはどこじゃい？あ、普通にいますね。この建物は何でしょうか？ここでポケッチっての作ってるみたいだ。よしことぶきシティはこれで制覇だ。ポケモンだけでなくポケモンの技にもタイプがある？問答無用でイエスだ。おっさんに知らせに行こう。ほら茶番に付き合ってやったぞ。引き換え券数えるよ。ではポケッチを使って。1枚2枚3枚、お見事だね。
では引き換え券をもらって、あなたにはポケモンウォッチ、縮めてポケッチをどうぞ。ポケッチが何なのかよくわかってませんが。ポケッチにアプリを追加するとできることが増えていくよ。アップルウォッチみたいなもんか。そうらしいな。アップルウォッチが何なのかよくわかってませんが。ではなぜ例えた。まあ使ってみればわかる。実践あるのみよ。R ボタンで。起動と。で。あ、もう一回 R な。計算機だな。万歩計かな？なるほどなるほど。アップルウォッチみたいなもんか。よくわからなかったと。